皆さん、こんにちは、ローリーです。埼玉会館ギターカーニバル2018に、参加できるってことは、本当ギタリストとしては本当に嬉しい限りです。何しろ、日本のロックのレジェンド、ゲド、そして人間っす。女性ギタリストナンバーワン、田淵久子さん。そして、この私、ローリーが選ばれたなんてのはもう、ほんと最高の気分ですね。特に、浦和といえば、かつて、浦和ロックンロールセンターで、安全バンド、四人囃子、頭脳警察などが、もう、しのぎを削った、日本のロックの本場の本場。ね。しかも、埼玉会館っていうのはなんか変わったステージで、ものすごく楽しみですよ。ギターが好きな人、ギターが好きじゃない人、そんな人はいないか。ぜひみんなこうギターの良さをね、楽しみに来てもらいたいですね。ソウルドルです、今年、2018年ゲド45周年、加納秀人50周年という、なんと50周年、すごい年なんです、はい。ということで、いろいろ、コンサートもやりますので、はい、ぜひ、来てもらいたいと思うんですけども、まず一番最初にあるのが、はい、5月19日、埼玉浦和ギターカーニバル、はい、ね、5月19日と20日と2日間開催されますけれども、ゲドは19日に出演します、はい。ローリー、はい、人間椅子、はい、田口久子さん、はい、ね、と共演いたします、はい。最後はジャムもやります、ジャムもやりますね、はい、なので楽しみにしてください。イエーイ、ぜひ。どうも、人間椅子です。自己紹介します。ギターボーカル和島真嗣です。ベースボーカルの鈴木圭一です。ドラムボーカルの中島信です。僕たち人間椅子は5月19日土曜日に埼玉浦和で行われますギターカーニバル2018に出演します。当日の出演者素晴らしいですよ。我々の大先輩のゲドーさん、まあこれがよくスタジオでお会いするんですけれども、そしてまた僕たちと同期と言ってもいいローリー、そしてまだお会いしたことはないんですけれども、今から非常に楽しみにしております田淵久子さん、まあ当日非常に盛り上がるんじゃないかなと思って、僕たちも楽しみにしております。ロックの素晴らしさを皆さんにお伝えできればいいかなと思ってますんで、ぜひ埼玉浦和ギターカーニバル2018にお越しください。こんにちは、田淵久子です。来たる2018年5月19日土曜日と20日日曜日に埼玉会館にて開催されるギターカーニバル2018埼玉浦和、私は初日の5月19日に出演します。ギターカーニバルというタイトルだけあってですね、そうそうたるギタリスト、そしてそうそうたるバンドが集まるイベントなんですが、私は初日、ローリーさんや、ゲド、人間椅子というですね、すごいメンツの中に一人ポコッと出演します。大変緊張ワクワク楽しみでしょうがありません。皆さんぜひ見にいらしてください。お待ちしております。終わりました、こんばんは、ゆずです。あ、嘘です。5月19日20日と、今年もやってまいりましたギターカーニバル、埼玉会館ショーホールで、
今年はですね、去年とはまた新機軸で、と19日の方は、ロックのレジェンドたちが大挙出ますね。ローリー君、ゲドーさん、それから人間椅子、そして田淵久子さん。で、20日の方は、私がやっております、パール兄弟の、二人パール兄弟っていうのに、こちらにいる泉くんが、入ってやると。あとは、おなじみ、内田、時夫さんとかですね、木村大くんとか、あ、これすごいですね、これ方さんと足立久美さん、という、ラインナップで行われております。また、ショーホールのショーホールみたいな、ところでは南沢大輔さんとかですね、金さんとか素晴らしい方が、もうとにかくギター祭りということで、ギターギターギター。それで20日は我々が何と言いましょうか、幹事になりまして、300人300本、ギター大セッションということでですね、今やった戦場のメリークリスマスをみんなでやろうじゃないかという、そういう試みもございますんで、ぜひとも譜面はあれですね、どこでゲットできるかというとですね、ギターカーニバル実行委員会でしょうかね、の方へ問い合わせてください。譜面ゲットできます。それで、当日ギターを持ってきていただけるとですね、これはなかなか放映感のある、300人もなるとですね、ギターっていう楽器のなんか、先祖の霊が現れるというか、ね、そういう感じの素晴らしいイベントになりますので、2日投資券ですとですね、9000円です。はい、これで1日ずつでも5500円で発売しておりますんでね、E プラスか先ほど言いましたギターカーニバルの、実行委員会ですかね、の方に、お問い合わせいただけるとありがたいと思います。まあ、ギター好きは非常に何て言うんでしょうかね、堪能できるイベントだと思いますので、ぜひ、お運びいただけるとありがたいと思いますが、私に何か漏れました？いや、漏れてないです、ね、漏れてないです。でもこのね、300人のギターセッションも2年目ということで、そうです ね、前回もやらせていただいて、やらせていただいて、素晴らしかったです、ね、ぜひギターを持って、駆けつけていただけると、まあ、ギター弾かなくてももちろん楽しめます、よろしくどうぞ、5月19日20日、埼玉会館ショーホールギターカーニバルです。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。アコースティックギタリストの内田時夫です。相変わらず飲み会続きで、ガンマ GTP、血圧、尿酸値、軒並みうなぎ登りで絶好調です。さて、今年もね、浦和の埼玉会館でギターカーニバルが開催されることになりました。今回はね、なんと5月19日20日、2日間にわたっての開催です。ライブ、セミナー、そして各種ブースの出展、もうね、いろいろ盛りだくさんでね、ギター好きにはたまらない2日間になると思います。ギターをやったことない方もね、このギターカーニバルに来るとギター好きになってしまう。まあ、そんな魅力いっぱいのイベントです。そしてね、大変光栄なことに、昨年に続いて私は今回も出演します。5月20日、日曜日の方に出ます。当日はね、痛風が出てないようにね、体調管理に気をつけて気合を入れて臨みたいと思います。まあでもね、以前野外のフェスティバルでね、痛風が出てる時に出演したことあるんですよ。そしたらね、それが大変好評だったんですよ。こうステージまでこう杖ついて歩いてって、なんかね、再発見されたブルースマンみたいでいいってね、好評だったんで、まあそれもありかもしれませんね。まあ当日はね、6弦ギター、12弦ギター、そしてこのリゾネーターギターを使ってね、渋くいきますんで、皆さんどうぞよろしくお願いします。まあ、浦和はね、いい飲み屋さんもたくさんあって、まあ、それもちょっと楽しみですね。以上でお会いしましょう。ギタリストの木村大です。ピアニストの榊原大です。皆さんこんにちは。こんにちは。僕たちはですね、はい、また2回目ですね。そうですね、はい、はい、
また出場することができて嬉しいです。やったやったということで、はい、はい、で今回の浦和の、うん、埼玉会館ショーホールでは、2018年5月19日、20日と、2 days にわたって、まあ、そのうちの僕たちは、まあ、20日の日に、ロックデーとアコースティックデーと分かれてると思うんですけど、アコースティックデーで、うん、出場するということで、うん、嬉しいですね。そうですね、はい、とっても楽しみにしてます。はい、まあ、木村大の素晴らしいこう、アグレッシブなギターと、はい、そして、榊原大の、アグレッシブなピアノと優しい音から激しい音まで、そうですね、はい、繰り広げていきたいと思っております。はい、なんかロックデーが前日あるので、はい、ロックな曲なんかもいいですね、うん、はい、引き継いでいってね、うん、はい、アコースティックな方に持っていくのもいいかななんてちょっと思ったりしちゃってるんですけど、はいはい、たった2人ですけどね、本当に聴、いてくれる人が楽しんで幸せになれるような音を目指して、そうです、頑張っていきたいと思います。はい、はい、そして木村大は、そうですね、僕は、はい、最近はソロ活動をしておりまして、はい、いろんなところに各地まあ、コンサートライブツアーを組んでやっているんですが、なんと榊原大さんと一緒に、はい、アルバムを今制作しちゃってるっていう。そうですね、2人ともくしくもレコード会社も一緒なので、そんな経緯で、両アルバムを制作中でございます。はい、なので多分この時にね、まだ発売はされてはないと思うんですけど、ちょっと、お見せできるかななんて思っているので、はい、ぜひぜひご期待ください。はい、よろしく。僕ですか。僕も昨年にベストアルバムを出したりして、まあ、ソロ活動は続けておりますけれども、この木村大とのデュオアルバム、すごく、出来上がりが楽しみになっておりますので、そんな思いを込めながら、このギターカーニバル、僕らもね、花を添えられたらと思っております。そうですね。はい。まあ、あとはそうですね、やっぱり僕もこういうちょっとシックなマフラーを手に入れたいなと思っております了解です、はい、ということでギターカーニバル、はい、僕らは本当楽しみにしているので、はい、ぜひぜひ皆さん、お越しいただけたらと思います。はい、ぜひぜひよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。どうも、ギタリスト足立久美です。今年ギターカーニバル2018埼玉浦和に出演が決定しました。今回はギタリストの是方裕邦さんとのアコースティックギターデュオになります。是方さんとは昔結構、エレクトリックでツアーを回ってたりなんかもしたんですけども、久しぶりの共演となっていまして楽しみにしています。内容はですね、カバー曲あり、それぞれのオリジナル曲ありの、明るく楽しいステージになるようにしていきたいと思います。楽しみにしています。ギターカーニバル2018埼玉浦和、日にちは5月19日土曜日、そして5月20日日曜日の2日間開催となっています。私たちの出演は5月20日日曜日の方です。場所は埼玉会館です。ということで、皆様会場でお会いできることを楽しみにしています。よろしくお願いします。ギタリスト足立久美でした。